なかったから、うん、いいかな。イワシのはんぺんだ。おいしいのよ。なんでもいいみたいですね。なんでもいいの。大きいのに買いたいのに。なんでもいいの。何の味付けしないの。じゃあ、水一回。ご飯からいいよね。ねえ、びっくりした。